いつご白書をもう一度。いつか君といた映画がまた来る。授業を抜け出して二人で出かけた。悲しい場面では涙ぐんでた。素直な横顔がとても愛しい。雨に破れかけた街角のポスターに過ぎ去った昔が鮮やかによみがえる。君も見るだろうか、いちご白書を。二人だけのメモリー、どこかでもう一度。二人だけのメモリー、どこかでもう一度。